Your face is turning red. はい、どうも、キンジです。今回は、無邪気なちゃんが主役の無邪気なシミュレーターをやっていきたいと思います。で、無邪気なちゃんといえば、馴染み、甘い、キザナ、オカルト、アスに続いて、6番目のライバルとなりますよね。まあ、ライバルとしては初めての年上の女の子かな。そんな無邪気なちゃん、すごく優しくて面倒見がよくて人の役に立ちたいと願う女の子。めちゃめちゃいい子なんだけど、すごくドジっ子でよく事故も起こすみたい。だから将来実装された時に、作者さんが言うには、無邪気なちゃんも生徒会みたいに唐辛子スプレーを持つみたいなんだけど、いざ使用する時に間違えて自分の方に向けてそのスプレーを噴射しちゃうぐらいドジっ子みたいですね。どんだけ。で、無邪気なちゃんは将来看護師を目指していて、研修という形でアカデミー高校に入ってきます。無邪気なちゃんが学校に来た週は、先輩は体調を崩し、毎日保健室にいる無邪気なちゃんのところに来るようになります。無邪気なちゃんは先輩の看病をしていくうちに好きになっていってしまいます。そのようなストーリーになるみたいですね。それじゃあ、無邪気なシミュレーターやっていきましょう。はい、じゃあまずやんちゃんの部屋から見ていきましょう。部屋が全体的に白いね。で、先輩グッズの中身は何も変わりなし。ベッドはこんな感じ、ピンクと白のなんか模様が分かんないけど。で、コルクボードがこんな感じ。見て、ピカチュウみたいのいる。はい、じゃあ学校行ってみましょう。これどういう状況だよ。こんなに一緒に過ごせて幸せです、太郎くん。なんか先輩鼻になんかついてんな。そうだね、僕もだよ。なんかムカつくな。でも実際は、あ、もう7時だ、人に見られるかも。だから何？無邪気なちゃんちょっと怒ってるね。行かなきゃ。あ、行っちゃいましたね。はあ、いつでも来てね。いつでもあなたのお世話をします。はい、という感じで始まるんですが、お世話をしますってどういうことなんですかね。何のお世話だ。はい、で、保健室から始まるんですが、すごい保健室の中にいろんなものがありますね。例えばこれは視力検査かなとか、で、他にはここにメディキがあったり、注射、薬、車椅子と松葉杖。ここら辺は武器っぽいね。壁にあるポスターもなんか無邪気なちゃん仕様になってますね。顔が赤くなっています。熱はありませんか。はい、で、こっちには無邪気なちゃんの、なんだこれ、恥ずかしがることはありません、それが私の仕事って書いてありますね。こんなセクシーなものよく学校が許したよな、あいつか。はい、で、こっちには体温計、これも武器かな。平熱36度8分。で、他にはここにレントゲンのなんか写真、レントゲンの写真がありますね。これはまさか山田太郎くんのレントゲン写真か。いらね。はい、で、扉にはいつも通り無邪気なちゃんのミニキャラが描かれていますね。めちゃくちゃでかい注射器持ってんね、無邪気なちゃん怖い。で、こっちの扉にも無邪気なちゃんの公式の絵だね、これは描かれてますね。いや、えーろ。次は中庭を見ていきましょう。今回の花びらはどんな感じなんだろう。おお、絆創膏の花びらが散ってますね。で、今回の生徒はなんか頭にかぶってますね。看護学校設定かな。みんな看護師になるために勉強中ですかね。で、見て、先輩の顔に絆創膏ついてる。こいつわざと怪我して無邪気なちゃんに会いに行ってんな。はい、次はいつも通り自販機を見ていきましょう。今回はなんか違うぞ。チキンって書いてある。今回飲み物じゃないみたいだね。お、すげえ。自販機からチキンが出てきました。うまそうだけど食中毒になりそう。次は屋上見てみましょう。わ、すごいね。なんかいろんな絵が描かれてる。全部医療グッズかな。すげえすげえ。で、オカルトちゃんもいつも通りいますね。で、先生たちも看護学校の先生って感じ。忙しそう。はい、次は無邪気なちゃんの正気度回復を見ていきましょう。
you have a fever? Come see me anytime. I'm always happy to take care of you. 消気の回復はこんな感じ。てか消気の回復する時の目がやばい。なんか一瞬上向くんだけど。はい。てかヤンちゃん見つけたんだけど、ヤンちゃんちっちゃくない？無邪気なちゃんがでかいのかなこれ。ね。はい、じゃあ次は着替えていきましょうか。無邪気なちゃんがどんな服装になるのか気になりますね。コスプレやコスプレ。はい、じゃあ着替えていきましょう。まず一つ目の衣装は、おー、バスタオル1枚かこれ。やっぱりね、ちょっと予想してたけど、無邪気なちゃんの衣装はこんな感じなんだね。セクシー系で、もう一つの衣装が、いやこれちょっと見てよ、ちょっとこれは刺激が強すぎるわ。こりゃ先輩も虜になりますわ。はい、衣装はこんな感じでした。じゃあ次はいろんな武器を見ていきましょう。まずメリキからやっていきましょう。ちょうどいいところに実験台が。はい、なんかナイフっぽいね。ナイフと同じ感じかな。はい、次はこれ。これは何だろう。あ、聴診器か。じゃあこれで心臓の音を確かめに行きましょう。よいしょ。これは使い方間違ってますね。おー、すげえ。顔がやばいことになってる。ルフィがいます、ここに。ゴムゴムの鐘。いや普通に軽くホラーなんだけど、これ気持ち悪い。このバグ怖。かわいそうだから助けてあげますか。よいしょ。やばい、すごい、めちゃくちゃ暴れてる。おー、抜けた。はい、あ、そういえば見て、この血の模様。今回の血の模様は Oh my って書いてありますね。はい、次は車椅子。これも武器みたいですね。おー、持ち方よ。いや、こんな風に持っちゃう女の子化け物すぎるでしょ。よし、ぶん殴り行こう。よっしゃ、行くぜ。おら。いやいや、これ怖すぎな。こんなん来たらすぐ逃げるわ。やだ、照れるよ。ねえ、あんちゃん、先輩に手出したらわかるよね。逃げれないよ。はい、じゃあ次は松葉杖をやっていきましょう。はい、それじゃあぶん殴っていきます。よいしょ。思いっきり頭いったな。はい、じゃあこのままオカルトちゃんやっちゃおうか。はい、じゃあ次は体温計、36度8分の体温計やっていきましょう。まあこれは多分ナイフと同じだろうね。いきます。やっぱナイフと一緒だね。めちゃめちゃ刺さる体温計。お、強い。なかなかやるじゃねえかオカルトちゃん。オーカルトちゃん大丈夫？ダンシングオーカルトちゃん、やべえ、足ぐにゃぐにゃ。で次は一番最初に紹介したこのレントゲンの写真。これ何に使うんだよ。見て、レントゲンの写真いいでしょう。あーげない。いや、何に使うんだよ。はい、じゃあ次はこの極太注射器。一番無邪気なちゃんに似合ってるわ。はい、ターゲット発見。はい、お注射しますね。やば、突き刺してた。これは刀と一緒だね。これが正しい注射の使い方だ。いや、かっこいい、この注射の刀。いや、お前逃がすか。お前は逃がさん。逃がさん、バカがよ。いや、あっちにも逃げてる。逃がすか。
いやまた会ったね。逃がさないよ。おお、無邪気なちゃん容赦ねえな。やべえ、バレた、先生にバレた。逃げまーす。しつこいんだけど、やばい、捕まる。あ、はい、じゃあ最後はこのチェーンソーマン、ジェイソンみたいなチェーンソーなんだけど、よく見ると下の方に刃がついてる。ってことは普通の丸の子と同じですね。いや命乞いしてるけど許さない。マグロの解体じゃ。はい、はい、いかがでしたでしょうか。無邪気なちゃんめちゃめちゃ可愛いね。これから人気出そうですね。はい、じゃあ次の動画でまたお会いしましょう。